21日はハロウィン。本来は欧米でいうところのお盆のような宗教的な意味合いがある行事ですが、今は子どもたちがお化けや魔女に仮装してお菓子をもらって回るイベントとして親しまれています。その外国の文化を体験してもらおうと、エミ&ジェフ・ゴーン英語教室では毎年ハロウィン当日に大村公園でイベントを行っています。教室に通う子どもたちが仮装して集まってきました。何の日ですか？ハロウィン。今日ハロウィンですね。ハロウィンの日にはどんな合言葉がありましたっけ？テイクアトリー。うん、すごいね。今日はちょっとどんな格好してるのかな？後ろ一周ぐるって回ってもらっていいですか？おー、何の格好ですか？イマージュです。じゃあこの後、楽しみですか？はい。ハッピーハロウィン。ハッピーハロウィン。ここは何の格好をするんですか？ミニオン。ミニオンです。ドラキュラです。ドラキュラですね。かわいいね。ミニオンちゃんもかわいい。カーブル。こんにちは。こんにちは。何歳ですか？2歳。今日は夜怖いけど大丈夫。この後公園歩くんだってよ。大丈夫。頑張って歩いてください。はい。じゃあ今日は何の日でしょうか？ハロウィンの日。ね、ハロウィンの日ですね。ハロウィンの日にはね、こう特別な言葉言いますね。何？トリックアトリート。おお、見える？何て言うでしょう？トリックアトリート。ああ、そうね、よく知ってますね。例えば今日は何の格好するんですか？プリンセス。おお。魔女。魔女。かわいいね。じゃあ2人一周回ってもらっていいですか？ぐるっと。ああ、いいですね。この服にしたいって。2人で言った。私でもお母さんが準備してくれたの？2人で言った。あ、ゆかさんはプリンセスになりたいって。これは何の仮装ですか？アリスです。ですよね。すごい、かわいいね。そう、これは自分で今日はアリスになりたいって言ったと、それともお母さんが準備してくれたの？お母さんが準備してくれた。ほんと、よく似合ってるね。かわいいね。ハッピーハロウィン！ハッピーハロウィン！はじめにハロウィンに欠かせないジャックオーランタン、かぼちゃのお化けみたいなものをアメリカから送られてきた本物のかぼちゃを使って作るデモンストレーションが行われました。今年も本当にたくさんの人が参加していて、生徒やその兄弟、家族など200人以上が集まっています。多いですね。そしてトリックアトリートの始まりです。この言葉を言ってお菓子をもらいます。お手伝いをしているカイ先生、頭にノートや鉛筆が刺さっていますよ。実際外国では夜に近所の家を回ってお菓子をもらっているので、開催も夜です。大村公園の東屋を家に見立てて、スタッフがいるところでトリックアトリートと言ってお菓子をもらいます。すごいね。この顔もメイクしたりするね。バッチリの私もメイクしてます。本当だ、黒猫ちゃん。何そこら辺がマーメイド。あら、かわいい。本当いろんな仮装をしている子がいて、見ていて楽しかったです。ミニオンもかわいいですね。今年はミニオンが結構多かったですよ。あ、そうですか。池の周りをぐるっと回って、数箇所でお菓子をもらいました。仮装をするのも楽しいですけど、夜の公園を歩くことも子どもたちにとってはワクワクする特別なイベントですね。そうですね。ジェフ先生も子どもの頃、このハロウィンは大好きなイベントだったそうですよ。エミ先生は可愛いドナルドダックの格好。この怖いモンスターがジェフ先生です。みんな写真を撮ったりして、いい思い出ができました。ハッピーハロウィン。ここで一つお詫びがあります。素晴らしいコスチュームを着てくれた兄弟にインタビューをしたのですが、うまくレックできておりませんで、放送できませんでした。申し訳ありません。最後に映っていたこの子たちなんですけれども、お兄ちゃんはスケルトン、妹ちゃんはオムランちゃんの仮装をしています。
どちらもお母さんの手作りなんですよ。オリジナルなんですね。そうなんです。もう本当クオリティが高くてですね、オムランちゃんのこの頭のところのたくさんの花びらがあったんですけども、はい、そこもあのこのオムランちゃんのぬいぐるみをこう研究してどんな風になってるのかなっていうのを研究して、でご自身お母さんがこういっぱい花びらを作ってされてて、そうなんですか。でこの手のところにもこうね、八重咲きの大村桜がついてて、とっても可愛かったんですけれども ね、 可愛いですね。すいません、放送がそのところに出したんですけれどもうまく撮れておりません。でも申し訳ございません。あの連絡いただけたら、はい、あの撮りに行きます。来年はあの制作段階から撮影というのもいいですね。うん、この方毎年あのこうやって楽しまれているので、はい、また来年もきっとクオリティの高いものを作って楽しんでもらえると思いますので、はい、撮影できたらやりたいと思います。それにしてもジェフ先生すっごく怖かったですね。本当怖い、もう本当ちっちゃい子とかね本当に泣き出してて、いやそうですよね、怖い、怖い、うん、でもね本来あのハロウィンっていうのはお化けとかゾンビとか、なんか怖い不気味なキャラクターに仮装するっていうのが習わしですのでね、はい、ジェフ先生も本気で毎年怖い仮装で楽しませてくれています。いや本格的なハロウィンをみんな楽しめてよかったですね、うん、はい。以上大村公園のハロウィンをお送りしました。橋本動画館のコーナーでした。